皆さんこんにちは、ペソでございます。猫姉妹が統一を目指す三国志3ですね。101回目として今回はおまけ回をちょっとお送りしたいと思います。まあ、10分ぐらいですね、お付き合いいただければと思います。で、まあ、前回ねエンディングの後にちょっと言ってましたけども、まあ、続行不可能になった、あの絶望感を味わった、状態をねちょっと再現したいと思います。で、現在ここ本国で、まあちょっと順序違うんですけどね、まあ実際は先に孫権さんやっつけちゃって、で曹操さん上に睨んでいこうかななんてね、まずね、兵力ここがね12万8000にしときましょうか、ね、で、この兵力を、まあ、例えばこの12月で攻めるんだったらね大丈夫なんですよ。まあ、まあ、これはちょっと減らさずに、はい、戻ります。で、これにこの今ここが5が12万8000で巨匠が、9万8000にしましょうかね。で、まあ、こんな感じですよね。まあ結構戦力が揃ってると。でまあコマンド入れても入れなくても変わんないんでね。でここが、9万2000、まあちょっと少なく見積もっていきます。で、まあこれは見ての通りね、こう校長さんとか馬長さんとかがね、訓練で落ちてるんで、徴兵をかけました。まあ訓練してもしなくても一緒なんですけど、まあこんな感じでね、どういう感じで進んでいってたかっていうのが分かってもらえたらいいと思うんで、はい、よいしょ。で効果ですね、ここが1000、中はゼロなんでそのまま。でここ指導が12000、これもね、やり直しの動画では長老さんの兵を削ってね、前線の方に持ってたりとかしましたけど。で最初が、14000、ここはこの3人ですね、兵力抱えてるよと。で、徐陽は0ですね、そのまま飛ばします。で重春、まあ金さんとかね、ここもね、戦争準備してる最中ですよね。戦争準備をして、ここが、10万トンで2000、で、スキップしましょう。でここ洛陽が14万1000、まあ2000にしましょうか。これでね現時点でね、約59万兵がいます。素晴らしいベンツ揃ってますよね。で、南海はいないんでそのままスキップで、調査もいない。でここは5万2000にしましょうか。長男が5万2000、で武良はいない。
で、ここですね、ロコに18,000、まあ、四捨五入しましょうね。ね、戦争準備をしていると。で、常用14,000。こんな感じですね。で、雲南に25,300いました、この時。この2人で、まあこれもね、ここの兵力をあえて削って、できましたね。25,000にしましょう。で、長安が19,000、これをまあ2万として足します。よいしょ。メンバーはこんな感じですね。で、深夜に2万、これ難しいな、2万1000にしとこうか。22,000でいきましょう。まあ多く見積もってもそんな変わんないんでね。こんな感じですね、2人。で、レリオが3,000。ライハクさんが持ってて、まあこれは変わってないんでね、 あれなんですけどね。で、ケンネもね、後継さんが8,800、この当時持ってたんですよね。まあ、これは、先飛車購入したけど、まあいいか、9,000にしよう。で、効能が7,700、まあこれも変わってないんかな。先飛車購入したから、まあこれは7,000にしましょう。はい。で、勢力はいいない。高僚もいない。で、A案もこの2人に、訓練させてたから14,000います。よいしょ。で、慶応に1,700。これはちょっと車購入して2,000にしましょうか。壁に16,300、まあプラス16,000、まあこの2人ね。で、天水5,000にします。兵はね、東子さんが持ってるのね。で、安定は2,000。2,400ですけど。で、生徒に53,000いたんですね。これも、武漢さんで、徴兵してます。で、まあ住民施しもしときましょうか。で、ここは53,000ね。で、漢中にちょうど10,000。修繕さんが持ってましたね。で、ラスト円に24,000、25,000にしましょうか。で、兵のトータルがまあざっくりとですけどね、886,000なんです。まあちょっと四捨五入してるから、もうちょっとあるんか減るんか減ってんのか、ちょっとちゃんと計算はしてないですけどね。まあこんだけいたわけですわ。で、これで終わり。うん。で、戻ってきましたということで、1月になりました。じゃあ、準備でき
たんで攻めましょうかということで、ここに行きます。これね舞台の数全く関係ないです。まだなんで、当時ちゃんとやろうとしてたね順番で行きましょうか。で、5786とで22万持ってきましたね。まあ評論の数全く関係ないんやけどね。はい、行きますよということでここで止まりますで、ここで止まるか、まあ1月になった時点で誰かお亡くなりになってブザーが鳴ったらブザーが鳴りっぱなしブーっていう感じでねで、これを、まあ原因分かってなかったんで、ちょうど70回の直後から、やり直して、まあ215年にはきっちり入ってくれるんですけども、まあその後に、まあちょっとパターンいろいろ変えてみたりとかしてね。で、やっぱり徴兵が早いと4月、もしくは7月、10月とかでね、同じような感じで、まあその月明けの、戦闘、もしくは相手がね、先のターンで攻め込んできたとかという感じで、続行不可能になってどうしようっていう感じに、まあ、なったわけなんですよね。なのでまあ100万超えてたんかなとか思ってね、今ざっくり計算したんですけどね、88万か。まあどうなんでしょうね、あの二進数の数字でもなさそうなのでね、数字だと何倍や、83何ぼかってありましたけどね、それの掛け10でねありましたけど、まあそれが多分超えちゃったからかなということで、まあ徴兵をせんと、やりくりしてなんとかクリアに持ってたっていう次第でございます。まあね、原因分かって本当に良かったですわ。もう何回やってもうまくいかなかったんでね、もう途中で、どうしようもないって分かった時点でもう謝ってリベンジしようかなってね途中まで思ってたんですよね、本音言うと。まあでもなんで分かったかっていうと、何もせんとね、ずーっとゼロスキップしてたんですよ。そしたら普通に年代が進んでったので、っていうことは、他にやってることって言ったら内政とね、徴兵もしくは訓練、戦争準備、まあこの4つしかなかったので、あ3つか3つと、まああとはあれかお小遣いあげたいとか4つね。まあなのでその徴兵をやめたら全然普通に進んでくれたんでね、まあそこに気づくのに、3日内4日かかったっていう、オチでございました。ですんでね、まあユーザーさんとかでね、PC98 の時期もしくはエミュレーター等でねプレイされる時はね、ぜひともちょっとお気をつけいただきたいと思います。まあ再現するかどうかはね、まあ前回も言ってましたけどね、わかんないんですけどね、私の場合は確実にこれになったんで、まあ早めに徴兵してれば、215年の7月で止まったかな、7月で止まったりとかするのもありましたんで、まあ多分その辺のキャパの問題なんでしょうね。まあこういう当時の PC だったら、まあこういうのもバグとかって言わずにね、まあそういう許容範囲の一つでもねあるみたいですからね。まあ何しようクリアできてよかったですでは、なんやかんや言って15分ですね、お付き合いありがとうございました。まあこんなこともありましたよっていうね、今となっては笑い話になりましたけどね、また次回別の動画でお会いしたいと思います。それでは皆さん、さよなら。